んだけど、俺全日本じゃんけん大会にエントリーしたんだけど、その日予定があって出られなくなっちゃったから、豪華の優勝商品を山分けってことでお前に代わりに出てほしいなと思うから、俺そこの感じ再現するから、お前そこで見て予習しといて。今何て言った？それでは始まりました全日本じゃんけん大会。今宵集まった出場者が出すのはグーかチョキかパーか、はたまたそれ以外か。それ以外はないんじゃない？それでは出場者のドーピング検査を行います。じゃんけん大会でドーピングしてますか？してません。 OK です。口頭でいいの？口頭で？それでは出場者の発表に参ります。神の手を持つ男、山村。あ、なんか強そうなやつが出てきましたね。じゃんけん無敗の男、藤田。また強そうなやつ出てきましたね。じゃんけん無敗の男、藤田の友達、じゃんけん無敗の男、木村。藤田と木村は友達なのにじゃんけんしたことないのかな。最強の予知能力の使い手、松沢富男。梅沢富美男の2個ランク上の沢富美男だ。他の戦略の使い手、田中最強のスピードの使い手、本田最強のスタミナの使い手、遠藤。あ、なんか最強の丸バの使い手がいっぱい出てきた。最強のジャケの使い手、加藤。こいつには勝てそうじゃないですか。まだバーには負けたことがない男、井上。チョキの使い手だ。ザ・ベスト・オブ・ザ・チョキ、石田。チョキの使い手だ。朝鮮中央党、無党の総チョキ、キム。チョキの使い手だ。チョキの使い手、遠藤。チョキの使い手、井上、田中、山本、村田、本田、遠藤、加藤、木村、井上。グー殺し殺し、松田。チョキの使い手だ。チョキの使い手だ。山口、松岡、城島、国分、長瀬。チョキオ、トキオじゃなくてチョキオ。前回王者の登場です。前回王者が出てくるっぽい。前回王者、ゴーダ握り拳。グーの使い手っぽい名前じゃない？そりゃ全国優勝するでしょ。いや、チョキの使い手ばっかりの大会でグーの使い手出てきたら優勝するに決まってるって。絶対こいつグーの使い手じゃん。グー、チョキの使い手じゃん。チョキの使い手じゃん。全然かよ、王者の登場だ。全然かよ、王者。いきますよ。グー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 ちょっと待って、ちょっと待って、この大会チョキの使い手多くない？なお、本大会チョキの使い手非常に多く、グー打者勝てる大会だと思われても尺なので、グーを禁じてとし、チョキとパーのみでの戦いとなります。あ、それはそれでチョキ出しとけばいい大会だから。あ、ちょっと待って、ちょっと待って、俺こんな変な大会出ない。出ない？あ、出ない。困る。ええ、でも冒頭でも言ったけども、その豪華な優勝商品を山分けにしてあげるんだ。あ、じゃあ一応商品だけ聞いとく。なんと、世界一周旅行。それは豪華ね。あ、豪華。まあ、山分けだけ俺の場合は世界半周旅行ずつにはなってしまうんです。世界半周旅行ずつ。それブラジル行きの片道切符じゃん。残念ながら、あ、俺ブラジル興味ないから来たくない。じゃあ今見てくれてる人がじゃんけんの楽しさこれ分かってもらえるように、ちょっとここでじゃんけんだけしてこの漫才終わろうか。それぐらいなら、あ、そうね。うん、いくよ。最初はグー。はい、グー出したので反則負け。あ、もう絶対こんな大会出ません。もうよ、どうも。ありがとうございます。